はい、皆さんこんにちは、カズプレンです。今日はですね、アルザックのですね、X360 の、練習に来ました。先日、メインローターギアですね、交換しましたので、嫌な異音がなくなりました。よかったです。よいしょ、よいしょ、どうぞ。スロットルホールド解除、カット解除。はい、3分です。はい、スロットルカット。はい、OK、以上です。